日は人参葉とかシラントロでふりかけを作る方法を紹介するよ。今日はシチリア島のオリーブオイルを使います。もしね、家に新鮮なごま油があったらそれでもいいです。で、入れる量は少量で大丈夫です。でね、よーく炒めてから、パリパリに炒めてから最後にみりんと醤油で味付けします。ここにね、鰹節とかごまを入れても美味しいです。うちのおじいちゃんはね、昔、中庭で人参育ててて、人参葉が食べたくて人参育ててるっていうぐらい人参葉が好きでした。でね、栄養もすっごい人参葉ってあるので、もしね、いつも葉付きの人参を買う人がいたら、人参葉のふりかけを作ってみてください。うちのお母さんはね、ごま油で作る方が好きです。ちなみにこれはシラントロです。人参葉ではありません。茎の部分もね、こうすると美味しく食べられます。